こんにちは。本日のゲームはローマ対バジャドリード。私の横には解説の金田さん、そして実況は私小谷がお送りします。まだですかね。楽しみですね。ナイスパス、ディビアッジョ、トッティ、マルコス。今のはファウル気味でしたが、わずかにクロスバーの上を越えていきます。キーパー大きく蹴り出します。頭で出します。カフー、モンテーナ、際どいところよく反応しました。うまいセービングを見せてくれましたね。ヘッドでの競り合い、ヘッドで流します。アウダイル、ディフランチェスコ、ランザーロ、マンゴーネ、ディビアッジョ、ヘディングで前へ。キーパー体で止めに来ました。これはゴールキックです。ディフランチェスコ、ディフランチェスコ、これはキーパーのボール、ゴールキックです。頭で返す、トーレス・ゴメス。このゲーム初めてキーパーがボールをタッチです。ヘディングで戻します。マンゴーネ、空中戦、マルコス、ビクトール、セーブします。見せてくれますね。これはゴールキックです。マルコス、ヘッドです。これはかなり距離がありますが打ってきます。さあこのゴールキックからうまく立て直していけるのか。これはキーパーのボール、ゴールキックです。モンテーナ、このヘディングは止めた。トッティ、モンテーナ、これはかなり飛びました。これはキーパーがキープします。これはゴールキック、ヘディングで前へ。クリアです。トーレス・ゴメス、これはいいタックルですね。エウセビオ、様子がおかしいですね。どっか痛めたんでしょうかね。トーレス・ゴメス、マルコス、きちっとパスを通してきます。キーパー触っていましたが止めることはできませんでした。さあリプレイです。デルベッキオ、前半戦1対0で後半を迎えます。ここで後半戦スタート。レフェリーのホイッスルで後半戦45分、今スタートです。
舞い、頭で出します、ゴール、ゴール、外れたかと思いましたが入りました。今のプレーもう一度見てみましょう。2対0となってその差2点。カフー、モンテーナ、素晴らしいプレーです。ビクトール、ランザーロ、マンゴーネ、この辺の守りは固いですね。このボールをクリア、ヘッドで流します。ビスカイーノ、マルコス、中田、カフー、マルコス、ヘディングで前へ、空中戦、ビクトール、難しいところに決めてきました。今のは見てみましょう。3対0になり点差が広がりました。今のところ一方的な試合になっています。ボールが敵に渡ります。止めた、ゴールならず。よく止めています。これはゴールキックです。ここはつないでいきたかった。アウダイ、高いところでの競り合い。このシステムが合ってるんでしょうね。ディフェンダーいい動きです。このボールが相手に渡ってしまった。ビスカ、止めた、強烈なシュートでしたがこれをファインセーブ。このセービングは素晴らしい。これはキーパーの正面、アウダイ、見事なボールコントロール。ディフランチェスコ、ディビアッジョ、ヘディングで戻します。止めた、今のは指先だけでしょうか。今日のキーパーからゴールを奪うのはなかなか難しい。指先でかろうじてゴールを死守しました。ヘッドです。ディビアッジョ、空中戦、頭で返す、ゴールネットが揺れます。今のをもう一度見れますでしょうか。1点返して3対1、このゲームまだ分かりません。ビスカイーノ、レフェリー取りません。頭で出します。マルコス、ボールを取ります。クリアします。カフー、トッティ、これはスーパーセーブです。よく抑えましたね。空中での競り合い、ご覧の通りの結果です。3対1で終了です。